うん。じゃあ筋が気持ちいいんだよね。うん、気持ちいいね、これ。よかったね。うん、何？なんだ。いや、気持ちいいね。こう、気持ちいい？肩、気持ちいいの？神戸？気持ちいいね。優しく優しくね。気持ちいいね。くーちゃん、くーちゃん、寝るの？気持ちいいの？こた、寝るの？寝ちゃった。寝ちゃったよ。寝ちゃった。いい子。おやすみ。